アイテム番号 SCP-81JP。 オブジェクトクラス、セーフ。特別収容プロトコル。SCP-81JP1 および SCP-81JP には 0.6 メートル、0.4 メートル、1.2 メートルより大きい容器に直射日光を避けて保管してください。容器の底部は重さ 200kg まで耐えられるものを使用してください。容器には排水機構をつけてください。壁や生物などの他の物質に接触した状態のまま放置しないでください。SCP-81JP1 から離された SCP-81JP2 については特別な収容手順は必要ありません。説明。SCP-81JP は、ワンピースタイプの水着である SCP-81JP1 と、それが生み出す氷である SCP-81JP2 からなります。SCP-81JP1 は一般的な日本の学校で使用されているタイプの女子用水着です。伸縮性の高い未知の素材でできています。SCP-81JP1 の温度は何らかの力により常に、2に保たれています。どんな高温、低温の環境もしくは火の中においてもその温度に変化はありませんでした。また周囲に水がないにもかかわらず、SCP-81JP1 を中心に常に氷、SCP-81JP2 が発生し、成長し続けます。SCP-81JP1 の近くにある SCP-81JP2 はいかなる方法でも溶かすことができません。その効果は 0.5 メートル、0.3 メートル、1.0 メートルの直方体型の範囲にまで及び、結果として SCP-81JP2 は SCP-81JP1 を包むつららを形成します。これまでに SCP-81JP2 がそれ以上の大きさに成長したことはありません。SCP-81JP2 は一般的な刃物を使って削り取ったり、また衝撃を与えて砕いたりすることが可能です。それにより一時的に SCP-81JP1 から SCP-81JP2 を完全に取り除くことが可能です。一旦 SCP-81JP1 の効果の範囲外に出れば、SCP-81JP2 は溶けない性質を失い、通常の氷と同じになります。その成分に異常な点はありません。飲用としても安全なことが判明しています。SCP-81JP1 は2、県、市立、小学校の凍ったプールの中で発見されました。その噂を聞いた財団職員である、が教員として潜入し、SCP-81JP1 が収容されました。また彼の努力により、SCP-81JP1 に関する噂はよくある、小学校の七不思議の一つ、という形のただの虚構の物語として認識されるようになりました。SCP-81JP1 が発生した経緯などは依然わかっていません。現在、SCP-81JP1 はサイト、8181の食堂において無電源冷蔵庫の冷媒として機能しています。また、SCP-81JP2 は同じくサイト、8181の食堂で飲料用及びかき氷用の氷として使用されています。実際にかき氷を食べた職員から、口どけまろやか、頭がキーンってならない、などの報告がされていますが、その理由は調査中です。中。これがそのまま使えるくらいでかいかき氷機ないかな。ハンドルで氷がくるくる回るやつ。エージェント?ほい。SCP-81JP1 の形状の意義に関する議論が行われた結果、人間が着用する実験が実施されました。実験対象である D81JP1 の体型は通常時の SCP-81JP1 に比べはるかに大きいにもかかわらず、それが異常な身長を見せたためにサイズ的に問題なく着用することができました。また、D81JP1 は完全に着用するまでの間は SCP-81JP1 が非常に冷たいと報告していましたが、着用直後はわずかにひんやり感じる程度だと話しています。この間も SCP-81JP1 の表面温度は2に保たれていました。また、SCP-81JP2 が生成されることがなくなり、
代わりに D81JP1 の全身を汗のように出所不明の水が流れ、常に濡れた状態になりました。D81JP1 には凍傷などの低い温度による影響が一切見られませんでした。着用時のさらなる性質を調べるべく、以下の実験が追加で行われました。実験記録 81JP1、日付。対象、D81JP1。実施方法、SCP-81JP1 を着用した対象を、室温20の部屋に入れる。それから30分間かけて室温を上昇させる。結果、室温300まで到達。対象の健康状態及び体温に異常なし。SCP-81JP1 の表面温度にも異常なし。分析。SCP-81JP1 は着用者に対して驚くべき耐熱性能を与えるようです。博士。実験記録 81JP2、日付。対象、D81JP1。実施方法、SCP-81JP1 を着用した対象を、室温20の部屋に入れる。それから30分間かけて室温を下降させる。結果、室温、50まで到達。対象の健康状態及び体温に異常なし。SCP-81JP1 の表面温度にも異常なし。分析。SCP-81JP1 は低温度に対しても効果があり、総合すると、着用者を外部の温度から守る機能を有しているようです。博士。実験記録 81JP3、日付。対象、D81JP1。実施方法、SCP-81JP1 を着用した対象に対し、火炎放射器を使用する。結果、D81JP1 は火だるまになった。が、すぐに火が消えた。対象に異常なし。分析、耐火性能もあり。燃えた薬品などが付着しても洗い流せるようです。しかし、実験対象が成人男性なのが残念です。面白い写真が撮れましたが、博士。女性や子供を対象にした実験の許可は現在検討中です。